皆さんこんにちは、ヤスです。突然ですが今日は僕の冷蔵庫の中をお見せしたいと思います。オープンザドア。食べ物がほとんどありません。最近ですね、仕事の方で変化がありまして、今月で退職することになりました。今は有給消化中で、休みの間は YouTube の撮影とか編集をしていたので買い物に行くのを忘れてました。梅干しは賞味期限もう少しですね。キムチも少ししかありませんね。半分になった玉ねぎ、天ぷら粉、ホットケーキミックス、パン粉、賞味期限切れてるし、10年前に買った白ワイン、調味料やドレッシング系にルアーをコーティングするウレタンコーティング剤、7、8年前に買ったんですけどまだ固まってないですね。冷凍庫の方はですね、保冷剤、海上釣り堀で使う餌ですね。1回しか行ったことないんですけど、そしてサバの切り身と味噌、それとオキアミとアミコマセと氷。やべえ。ということで河原にやってきました。今日はここで食材を取りたいと思います。春先とかだとここでマス釣りをするんですが、今は禁漁期間なのでマス釣りはできません。なので今日はガサガサでザコを取ろうと思います。ザコとはハヤとかフナ、コイ、あとテナガエビですね、など地域によって違うとは思うんですけども、こういった、いろんな種類の小魚のことを言います。いやー、ついてないですね。春先だとこの辺りまで水があるのに水位が下がってガサガサができるところがなくなってますね。ちょっと予定を変更してサワガニを取りたいと思います。こういったゴロゴロとした石の下にサワガニがいるんですよね。いやー、水位減りすぎでしょう。そして今日はこれを使ってサワガニを取りたいと思います。これとっても便利で伸び縮みするんですよね。こんな感じで、なんだこれ、カビが生えてるけど何これ、ん、木の実、なんだこれ、初めて見た。お、どんぐりが落ちてますね。冷てー、小さいどんぐりですね。ちょっとこの辺の石の下見てみましょうか。いないですね。こっちの石はいないですね。この辺の石の下はないですね。こういう風に埋まってる石はダメみたいですね。こういう風に動く石の下はいないみたいですね。この辺の石の下は、お、いないですね。いや、冷てー。この辺の石の下はどうかな。おー、いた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 。うわ、早え早え早え。どこ行った。よっしゃ、捕まえたー。一匹目ー。
ちょっと小さいけどサワガニゲットです。こんな感じでサワガニゲットです。サワガニってこんな小さかったかな。でも水温が低い割にはめちゃくちゃ元気ですね。変な虫がいますね。土鉢かとっくり鉢の一種かな。もうすぐ12月に入るのにまだいるんですね。変わったなんか模様してますね。しかもくびれがすごい。まだカニ一匹か。この辺の下にいるかな。いないか。この辺はどうかな。いや、いないな。ここはいない。今日はすごい天気がいいですね。今年は紅葉が少し遅れてるみたいですね。この辺りは11月下旬が紅葉の見頃なんですけど、まだ緑が多いですね。よいしょ。次はこの石はどうかな。いない。こっちはいない。そう、やべ、渡れるかな。やめとこう。止まりしよう。よいしょよいしょよいしょ。この辺の石はいない。この辺の石はどうかな。これいくか。お、お、なにこれ、なんかやばいの見つけた。よいしょ、お、入るかな。あ、入った入った。なんだこれ、怪しい幼虫、なんかイモムシみたいなの捕まえました。なにこれ、調べたらですね、ヘビトンボという昆虫の幼虫みたいですね。地域によってはザザムシって呼ばれてるみたいで、水生昆虫のトビゲラとか、あとクロガムシと同じような扱いで佃煮にして食べる地域もあるみたいですね。ちょっと食べてみようかな。イナゴやハチノコの佃煮とか食べたことあるので、これもいけると思いますね。持ち帰ります。この辺はどうかな。お、いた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 。よし、取れた取れたけど、でもちょっと小さいかな。これはリリースします。もっといないかな。お、カニの甲羅、いいサイズ。脱皮したやつかな。この時期って脱皮するのかな。でも近くにいそう。いないか。この辺はどうかな。お、いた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 。しかもいいサイズ。ちょっと逃がしたくないから網で。やばいやばいやばい、逃げる逃げる逃げる。よっしゃ、取れた。これはいいサイズですね。おお、ヘビトンボの幼虫もいる。よっしゃ、一気に2種ゲットしました。サワガニとヘビトンボの幼虫が取れましたね。あまり取りすぎるといなくなっちゃうので、今日はこれで帰りたいと思います。やったー、帰ってまいりました。こんな感じでサワガニ2匹とヘビトンボの幼虫2匹取れました。川にいる生き物は寄生虫がいる確率があるので、しっかり熱を通すために今日は片栗粉をつけてあげます。元気いいですね。なんだこれ。まずは片栗粉。全然出てこない。シェラカップに油着火。温まったらここにカニを入れます。2匹目。しっかり火を通して OK ですね。続いてヘビトンボの幼虫をあげていきます。うわうわうわ、なんだ
やばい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 、うわ変な黄色い液体が吹き出てきた。やばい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 、なんかピーって言ってる。なにこれやばい、しかもくっさ、なんか嗅いだことない匂い、くさー。温度が高いと変な汁がちょっと出てくるので余熱で熱を通しました。ということでできました。サワガニとヘビトンボの幼虫の素揚げです。早速いただきたいと思います。いただきます。まずはサワガニからいただきます。うわーうまい。甲殻類だけあって身からの旨味と甲羅の香ばしさ、最高ですね。こんな小さいのに味がしっかりしてますね。もう一匹いただきます。ちょっと小さいけどうめえ。もっと食いたい。これ続いてヘビトンボの幼虫をいただきたいと思います。うわ、毒々しいですね。頭の方は硬いらしいので食べずに尻尾の方からいただきたいと思います。サクサクはしてるけど味は全くないですね。臭みもないですね。続いて2匹目もいただきたいと思います。いただきます。味がないですね。サクサク感だけで無味無臭ですね。ごちそうさまでした。食後といったらこれ、ジャスミン茶いただきます。うまい。ということで今日は川に行って食材を探す動画を撮ってみました。ガサガサをやりたかったけどあそこまで水位が減ってるとは思ってなかったので急遽石の下の水生昆虫を撮るという企画に変更しましたが、サワガニが久しぶりに撮れてよかったです。多分十数年ぶりぐらいですかね、サワガニ撮って食べたのは。そしてヘビトンボの幼虫なんですが、あれはですね、食べるよりたくさん取って春先の渓流解禁の時に餌としてマスを狙った方がいいと思いましたね。そこそこ大きい魚が釣れるような感じだったので、2022年のマス解禁の時には餌釣りもやってみようかなと思いました。よろしければチャンネル登録、グッドボタンお願いします。ではまた。